ひねひなカフェオープン参りましょう。どうぞ。すごいの一言に尽きる。これはお二人の合作かな。合作だね。見てねえ、こんなコラベカホいやもうカホだよ。どういうこと？かわいい。自分にかわいい言っちゃった。ちょっと待って。わあ、ありがとうナイス。コラベカフェ。あ、しかもブスの臭みじゃった臭み情報量が溢れております。